台風13号の影響で沖縄本島地方は現在も暴風域に入っています。大型で非常に強い台風13号は沖縄県の西の海上にあり、速度が上がらず影響が長引いています。台風が直撃した沖縄はこの後も暴風が続き、予想される最大瞬間風速は45メートルで、明日未明にかけて暴風に厳重な警戒が必要です。大雨も今日夕方にかけて続く恐れがあり、土砂災害などにも警戒してください。また、那覇空港などを発着する便を中心に欠航が相次いでいます。今日の国内線は日本航空は97便、全日空は120便が欠航となっています。